娘の親権で揉めてたらしいね。なぜ急に親権の主張を始めた？何か狙いがあったのかな？ただ俺は娘と一緒に暮らしたかっただけだ。俺はエミリーの父親なんだ。なるほど。父親ね。娘が受け継ぐ財産を狙ってジュディを殺害したんじゃないかとチャールズ